ダオルン MP メトロリアム対ウィーラフォンナコンルアンプロモーションの一戦です。今リング上ではセレモニーが行われています。ジャッジの浅尾さんの顔が見えますね。ああそうですね。まあ、タイのこのボクシングの試合の前のセレモニーとは非常に長いというのはもう皆さんご存知かと思いますが、随分こうなんて言いましょう、格式があってこう行われますね、試合自体が。まあ、ビジネスのシステムが違うんですね。だから例えば2時間番組っていうのをプロモーターが買うんです、テレビ局から。はいはい。それでまあ広告代理店の仕事をプロモーターがするわけですね。スポンサーを捕まえてきて集めてそれに時間を売るわけですね。なるほど。で試合のスポンサーにもなってもらう、テレビのそのコマーシャルのスポンサーにもなってもらう。ああなるほど。そういうところでスポンサーが上がるわけです。はい。今両選手が紹介されましたが、ここに至るまでが延々といろいろなセレモニー、あるいはまああの、かなりハイクラスな人の挨拶とかね、あります。だからまあ華僑のですね、まあリッチマン、はい、そういう人たち、そのローカルプロモーターになるわけですね。ローカルスポンサーになるわけですね。Veeraphol นครหลวงโปรโมชั่นนะครับまあ何遍も言っていますが、このタイの選手の後ろの方についているのはジムの、まあ、スポンサーと言った方がいいんでしょうかね。そうですね。その名前ですので、名前を呼ぶのはファーストネームと言いますか、最初に出ている方を呼びたいと思います。黄色いトランクスがチャンピオンのダオルン、そして、白のトランクスが挑戦者のウィーラフォンです。มีแชมป์โลกหรือว่ามีเข็มขัด1เส้นครับต้องแย่งกันแต่ว่าผู้ที่ครองแชมป์อยู่ในขณะนี้ก็คือดาวรุ่งครับ今映りましたけど、ハンサムなレフェリーいますね。あれ森田健さん。はい。ผู้ท้าชิงคือวีรพลกางเกงสีขาวนะครับถ้าจะว่ากันไปแล้วมวยคู่นี้ก็เคยกินอยู่หลับนอนมาด้วยกันเป็นเวลาหลายปีทีเดียวครับมอนทาบุรีで行われています。第1ラウンド始まりました。ตามวิถีทางมวยนั้นต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งครับบนเวทีในฐานะที่เป็นคนป้องกันแล้วก็เป็นคนผู้ท้าชิงครับการชกมวยไทยมาหลายครั้งวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนั้นก็เคยได้ดาวรุ่งเป็นผู้ซ้อมนะครับในแบบมวยไทยแต่ว่าหลังจากที่ดาวรุ่งก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกแล้วนี่ก็ห่างเหินกันไปครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบนเวทีจริงครับโดยมีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันถ้าในเรื่องของว่าแชมป์เพียงว่าโคกระนั่นですけどね。ปูพังแล้วทางด้านดาวรุ่งได้เปรียบครับいい体してますよね特に上半身แต่ว่าวีรพลนั้นเคยผ่านดงแข้งดงหมัดดงโอดิโอติกมามวยไทยมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับแม้ว่าจะชกทางด้านสากลน้อยกว่าก็ตามนะครับดาวรุ่งกับคีรอนทรังส์ですนาทีนี้แล้วนี่กระดูกเข้าเทียมกันครับดูที่จังหวะจังหวะฝีมือเท่านั้นครับว่าใครจะดีกว่ากันและใครจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าเมื่ออยู่บนเวทีครับมิสเตอร์เคนมอริตะผู้ที่ขาดชาวญี่ปุ่นโอ้โหซ้ายตัดเข้าไปที่ลำตัวนะครับยังสนั่นทีเดียวไปสุดท้ายของทางด้านดาวรุ่งนี่ก็เสมอกับการโชว์ดัชมาชิตะมาแล้วครับวีดาฟองกินซีพียิมนะครับวีดาฟองนั้นก็ได้คุณสุภาพหรือว่าเฮียคุณนั้นประคบประหงดูแลนะครับก็เรียกว่าทรงขึ้นท้าชิงจากดาวรุ่งやはり挑戦者ですね。あのムエタイ体式で百戦錬磨だけあって落ち着いてますよね。よく相手見てますね。ก็ดังที่คำโบราณที่ว่าเรือล่มในหนองคลองไม่ไปไหนเสียครับตามวิถีทางกันแล้วนั้นจำเป็นครับこれがプロになって4戦目ですก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ขวาตรงจิ้มเข้าไปที่คางเตะมาสกับบล็อกされています今の右ストレートはまっすぐいい感じで伸ばしたね。ถ้าเผื่อว่าโดนจังหวะที่ว่าใส่ลงเหมือนกันไทมิ่งว่าใครจะโดนใครก่อนเท่านั้นแหละครับฮุกซ้ายยาวๆของดาวรุ่งน่ากลัวครับนี่แหละครับตัดลำตัวแต่ว่าวีรพลนั้นก็มีหมัดขวาที่หนักหน่วงครับเคยต่อยแซมสันนะครับน็อกมาแล้วในแบบมวยไทย4戦目とは思えないほど体が柔らかくて左がスムーズに出ますね。ああそうですか。はい。
第1ラウンド終了しました。まあ、クロスラウンドなんですけどね、まあ、あの主導権取ってましたからね、私はチャンピオンダオルン、このサスポーの方のポイントにつけます。はい、ここいいパンチあったんですけどね、はい、ちょっと当たりが浅いですね。ともに27歳、これが63戦目のチャンピオン。一方挑戦者はこれが4戦目。あの10月の17日井岡選手が戦争プルンチットと戦って、そのプルンチットのトレーナーですね、イスマイルサラス氏、来れなかったんですけどね、来日できなかったんですけれど、このキューバ人のイスマイルサラストレーナーはこのダオルンもコーチしてるんですね。ああ、そうですか。ボディを叩きましたチャンピオンです。サラスコーチのですね、その薫陶を受けてから体柔らかく使うようになりましたよね。ด้านเวียรพลนั้นก็หมายมั่นปั้นมือนะครับมั่นใจว่าจะผ่านดาวรุ่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกเพราะว่าในช่วงสมัยก่อนนั้นเคยซ้อมแล้วก็ถือได้ว่าดาวรุ่งบอกว่าเป็นลูกไล่ครับใหญ่ๆข้างเท้าตรงนี้สมัยโน้นกับสมัยนี้วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะครับดาวรุ่งก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกแล้วความมั่นใจย่อมมีดาวรุ่งが特に向上したのはやはりディフェンスだと思うんですよ。ได้หรือไม่あのブロッキング、今まではガードしてるだけだったんですけどね、もうグローブを動かして相手のパンチを払い落とすっていうブロッキング、はい、そして上半身をですね、小刻みに打ってヘッドスリップ、ウィービング、そういうのもできるようになってきましたね。チャンピオン、これが3度目の防衛戦です。タイトルを取った試合が1ラウンドラッキーな、まあ、TKO 勝ち、その後2度の防衛戦はこれもまあ幸運と言っていいでしょう、負傷判定勝ちと引き分け防衛という、まあ防衛戦今一つの内容になっています。後ろ見せますチャンピオン、ไปนิดเดียวยุ่งเหมือนกันสมัยก่อนเคยเป็นลูกไล่แต่ว่าวันนี้จะมาไล่ลูกแล้วครับบ็อกซิ่งは国際式そしてタイの泰式ボクシングどちらがタイ国内では人気なんですか。まあタイ国内ではですね、ムエタイのスターっていうのは非常に高いステータス、まあ収入もいいんですよね。国際式の場合はですね、世界チャンピオンになった場合だけそのムエタイのスターより上回るわけです。だから国際的に転向したですね、ムエタイのスターたち、スーパースターたちはですね、だから短期決戦やるわけです。早くその世界タイトルに挑んで成功すればよし、ダメだったらもう元のムエタイに戻るわけですね。このウィーラポン挑戦者も4戦目にして挑戦です。 WBA の世界バンタム級タイトルマッチ、おお、チャンピオン、ヤガパバリキュアプル、チャンピオンあるんですね。あー、ゴングです。第1ラウンド、失礼、第2ラウンド終了しました。いいパンチだったですね、一瞬腰が落ちましたね。ダオルンのラウンドです。はい、毎週一度は言いたいんですけどね、採点基準なんですけれど、はい、まず有効なクリーンヒット、これが第一ですね。次がですね、過激を伴った、攻撃を伴った構成、ただ前出るだけじゃダメなんですね。その次がディフェンスですね、ディフェンス技術、そしてそこまでずっと3つの基準で同じだったらですね、ペース取ってる方が勝ちなんですね。だからそれがリングジェネラルシップですね、はい、そういった基準で採点していくわけです。第3ラウンドに入りました。4戦目にして世界を手にすることができますか、ウィーラポン。一方チャンピオンダオル、3度目の防衛戦、まあ、採点基準、きれいな言葉で言うとそうなんですけどね、もっと分かりやすく言えばですね、相手痛めつけた方が勝ちなんです。ラウンド通じてですね、はい、はい、
ちょっとヘッドスリップして、その左から右、今もいいですね、チャンピオン。背中、チャンピオンです。この挑戦者も体柔らかいですね、浜田氏言われた通り。パンチ避ける感がありますよね。ニューフック、左も返します。チャンピオンの攻撃。まあ、メーターでずっと試合をこなしてきて、この国際式、手だけの打ち合いになるわけですが、リズムが取りづらいとか、そういうのはないんでしょうかね。いやだからまあこのスポーツでやるときはですね、やはりその手だけでそのリズムを取ってるんですよね。あと切り替えてるわけですね、ちゃんとね。まあリズムっていうのはですね、だから体全体で生み出されるもんでしょう。なんかまあ足を使わない、キックを使わなくてもですね、その国際式なりのそのリズムは作って戦ってますね。実はウィーラポンリズムありますよ、はい。チャンピオン右。ダルงเบียดไล่เข้ามา。วีรพลไม่เป็นเป้านิ่ง。ก็ต้องวนออกมาครับ。วันนี้。まあチャンピオン力強く今出ていってますけど、挑戦者のウィラポンの方もうまいですね。そうですか。まさか4戦目と思えないほどうまいですよね。まあ前半このパンチあったんですけどね、あの今浜田言われたように、その。ちょっとバックステップして速いワンツーがありましたね、はい、変なんか前ですね。ポイントとしては私はあの挑戦者ウィラポンにつけますね、はい。まあ、この国際式デビュー戦が空位でした WBC のインターナショナルのジュニアバンタム級のタイトルマッチだったと。まあ、王座決定戦ですか、それを取ったわけですから大したものです。そうですね、あの初戦がジョエル・フニオですね、フィリピンの、これが WBC のインターナショナルの、ジュニアバンタム級ですね、はい、これ空位決定戦、そしてメルミン・マグラムですね、そしてインドネシアのアブディ・ポハン、はい、全部 TKO で勝ってるんですね。3ラウンド、9ラウンド、4ラウンドですね、まあ、実力がこれ認められたからこういうタイトルマッチの場に出ているんでしょうが、これ規定というのはないんですか。いや、ありますね。こなさなきゃいけないという、まず WBC の30位以内に入るっていうことが必要ですね、はいはい。ところがですね、まあ、特別にその番付に乗せられた、番付に乗せられたっていう面がありますね。まだ挑戦資格特別認められたんですよね、異例ですよね。あ、そうですか。まあ、ランキングは12位、そしてこれが4戦目。あのちなみに千作マンスリン選手はですね、まあ初戦がルディバロだったんですよ、はい。2戦目がライオン古山選手、そして3戦目がペリコフェルナンデスからタイトル取ったんですね、はい。あ、じゃあこの上がいるわけですね。これもし仮にウィラポン挑戦者が取っても4戦目で王座獲得、3戦目がいるということで、まあこの3戦目で世界チャンピオンというのはまず破られることないんじゃないですかね。まさか1戦目で挑戦できるというような世界ではないでしょうし、ね、やっぱ順序がありますよね、まあ、オリンピックの金メダル取ってですね、そのプロ転向第一戦で世界ヘビー級チャンピオンに挑戦した例はあるんですね。フロイド・パターソンに挑戦した、ピーター・あのレイド・マッカーですね、はい。あのただこれパターソン一度はダウンさせたんですけどね、ノックアウト負けしましたよね。その後結局プロでは対戦しませんでしたよね。無理ですよ、アマチュアでその金メダル取っても、ね、プロのタイトルはすぐ取れませんよね。第4ラウンド残り30秒、まあ、可能性があるとすればそのアマチュアでスーパースターでしかも実力を兼ね備えてオリンピックのメダリストなりなんなりで鳴り物入りでこうプロデューサーがついて
試合をぶつけるという形でしょうね、もし仮にあるなら。まあなんていうんですか、ライト級チャンピオンのオスカー・デラホヤですよね、はいはい、やっと3年目で花が咲いた、それから見てもやっぱり3戦目4戦目っていうのはまずないと思いますよ。まあこのウィーラポンも従ってもう特殊といいますか、もう特別なところに入るわけでしょうね。そういうのは何年に一度出るか出ないかの選手でしょうね。このラウンド難しいラウンドだったですね、はい、前は出てたのはダオルンなんです。ところはそれをかわしてうまくボクシングしてましたね。だから構成取るとダオルンだし、そのディフェンス技術取るとですね、そのウィラポンですね。私は難しいですね、これクロスラウンド宣言して私はダオルンに与えておきますけどね、はい。足を使います。ウィーラポン、白のトランクスが挑戦者です。また右、うまく合わせました、右です。ชกมาดีครับทางด้านดาวรุ่งพยายามตัดซ้ายที่ลำตัวแล้วก็สลับบนมาเอานะครับวีรพลสอยด้วยหมัดซ้ายนี่มันคาวเตอร์良かったですね。ยังโดนไม่ถนัดนะครับここで最初のボディーブローと総裁ですね。ดีดีนะครับถ้าเผื่อว่าโดนคางทั้งคู่ใครโดนที่คางเต็มๆก่อนมีโอกาสหงายท้องครับจุดอ่อนของมวยคู่นี้อยู่ที่ปลายคางของทั้งคู่แหละครับวีรพลที่มาแชมเปี้ยนวีรพลแชมเปี้ยนดาวรุ่งครับดาวรุ่งนั้นลุกไล่เป็นการใหญ่นี่ถือได้ว่าเป็นศึกสายเลือดครับไทยด้วยกันเองชกกันครับโชตัวอัตมัสวีระพงศ์มีทางมวยซึ่งแน่นอนครับว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้อ๋อตัวเฮียดิโอเคเฮียดิสแชมป์เก่าน่ากลัวทีเดียวมาแชมป์เก่า今馬力負けて出てますけどその後右で踏み込んで左を低めに打つと面白いですよね。ใส่ทั้งตัวครับถ้าโดนก็หัวทิ่ม一発の大きなパンチでとどまっています。ダオルン今度はボディへストレートを伸ばしました。チャンピオン。ダオルン พยายามลุกเดินเบียดเดินสืบเท้าวีรพลมายังไม่ค่อยออกหมัดเท่าไหร่ครับทางด้านวีรพลจังหวะทิ้งซ้ายเอาไว้ดาโรงเป็นฝ่ายวิ่งไล่แล้วครับตอนนี้第5ラウンドあと30秒です。อายุ27ปีเท่ากันครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่าไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบขึ้นอยู่กับว่าบนเวทีใครจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่ากันครับเอาลุกๆวีระพลที่นักกิจกรรมนี้頭の位置を動かしますね。เอาละครับเข้าบวกครับจังหวะโชว์คอครับเอ考えいいんでしょうね。そのディフェンスがいいですね。はい。第5ラウンドを終えました。これいいパンチだったですね。まあこれクロスラウンドですけどね。このラウンドもクロスラウンド宣言して私はウィーラポンにつけます。浜田さんの意見ちょっと聞いてみましょう。はい、どうでしょう。私はチャンピオンのラウンドです。ああ、お二方が割れたということになります。まあ、ชมกันครับ。มีเหตุการณ์ในปลายยกที่5นะครับ。แล้วก็ยกนี้เป็นยกที่6ครับ。試合は第6ラウンドです。ウィラポンのコロンプロモーションがタンクにかけきんかもでよかんまらい解説者2人いて意見が分かれる方がいいんです。オウムが2人解説してるんじゃないですからね。だからボクシングというのはやはり難しいところありますね。ウィラポンどちらの方が歓声が多いんでしょう。当選者の方が若干多いでしょうかね。多いです。これ舞台裏なんですけどね、はい、この、ノンタブリっていうのはこの挑戦者ウィラポンのホームタウンなんです。ああそうですか。だから興行権を挑戦者側のプロモーターに譲り渡して売ってですね、はい、だから敵地で戦ってるわけです。ああなるほど。このぐらい挑戦者のウィラポンは人気あるということでしょうね。はい、
まあ、例えば辰吉が薬師寺の地元である名古屋でやるようなもんですよね。なるほど。挑戦者の地元に乗り込んで防衛戦を行っている黄色のトランクス、ダオルン。浜さん、2人を比べた場合ですね、はい、その何と言いましょう、相対的に見て器用不器用で言ったら挑戦者の方がこう器用と言っていいんでしょうか。まあそれは器用と不器用で分けるんだったらそうでしょうけどね。他にどういう表現を使ったらいいですか、この2人を。うまさと馬力というふうにあるすると、あ、なるほど、チャンピオンの馬力ですよね、ええ、それを後ろに下がりながらかわしているっていうのが、挑戦者ですね。なるほど。馬力で、それをロープに詰まった瞬間にスルリと横に動くところがうまいですね、はい、そのうまさをどう評価するかっていうのも難しいと思いますよ。これもおそらく3人のジャッジで意見が分かれるところかもしれません。スピードはどちらがあると思いますか。瞬間的な当てるスピードっていうのは挑戦者ありますよね、はいはい、打ち込む威力っていうのはチャンピオンありますね。ボディを打ちに来ましたチャンピオン。特にこのウィラポンの左のリードジャブなんかサウスポーンに対してよく出てますよ、はいはい、サウスポーンに対して左を打つのは難しいですからね、左のジャブっていうのは、はい、おっとちょっと足を取られましたが今ゴンが鳴りました。第6ラウンド終了です。私はこのラウンドウィラポン挑戦者の方がですね、うまくアウトボクシングして、その数は少ないんですけれどクリーンヒット右ストレートですね、はい、当てたと思います。そうですか、私は挑戦者のポイントにつけますね。じゃあちょっとこの試合は全部聞いてみましょう、はい、浜さんはどうでしょう。私は構成点でチャンピオンですね。あ、またお二方割れました。いや割れるような試合ですね、本当に実力発揮中でクロスゲームですね。これはお互いいい選手ですね。そうですね、第7ラウンドです。 WBA の世界バンタム級タイトルマッチ12回戦。同国人がその同じ自分たちの国で試合を行っています。しかも世界タイトルです。タイ同士のタイトルマッチですねそうですね、はい、試合なきそうですね。お客さんは挑戦者ビーチ、挑戦者のパンチがまあ効いてなくても届きますと歓声がどっと湧き上がります。カウンターを取ろうとしたらチャンピオン、まあ、同じですからタイ人同士といっても外国でやるようなもんでしょうねチャンピオンは。あ、なるほどね、まあ、当然、ジャッジ3人の中にタイ人はおりません。第3国のジャッジが入っておりましてパナマ、韓国、そして日本浅尾さんです。そしてレフリーが森田健さんですね、はい、日本です。右チョンを立てましたチャンピオンのパンチ、右行く良かったんですけどすぐ右ストレート返しましたね、はい、こう瞬間的なスピードは挑戦者のがありそうです。汗でしょうか水でしょうか背中が光っています。ウィラポンその両方でしょう。この4戦目でもし挑戦者がチャンピオンとなりますと、まあ、史上2番目の記録ということになります。スピード、まあ、出世少ない試合数にて世界チャンピオンになったという、まだこの上がありまして3戦目がおります。それに次ぐ4戦目を狙うウィラポン。チャンピオンのダウルの狙いはいいんですよね、はい、ちょっと相手のスピードが速い、ちょっと出遅れてますね。狙いというのは相手が打ってきた瞬間左アッパーをボディに打って右フックを画面に返してるんですよね、はいはい、
ちょっとワンテンポ挑戦者の方が早いんでちょっと出遅れてますね。足を使います。下がっていく挑戦者ウィーラフォン。カウンター取れた。ここやりなった。ここでゴングです。ゴングが鳴った瞬間両腕を突き上げましたウィーラフォン。狙いはいいんですけどね、ボディに打ってそして今まで右フックを顔面に返してますからね。この右フックは良かったんですけど、すぐ 右ストレート返しましたよね。7ラウンド目ですね。一応私はしかしですね、挑戦者のポイントにつけます。小泉さんは難しいと言いながらも挑戦者に言ってますが、浜田さんどうでしたなら私も挑戦者のウィラポンです。そうですか。これはお二方とも挑戦者に行きました。第8ラウンドに入っています。採点者の傾向っていうのがあるとするとですね、ええ浜田さんどちらかというとファイター好みで、あえて言うと、ファイター好みというよりも私は重い攻撃面、クリーンヒット面ですね。私はボクサーのボクサーって言いますかね、テクニックっていうのを結構取りたいと思うんですよね。バランス崩してですね、ただがむしゃらに行ってパンチ当てるっていう構成よりですね、その逃げ方とかですね、避け方とかそういうのもポイントにできるだけ入れたいと思うんでね。だからコースゲームになった時に私はボクサータイプちょっと評価する面がありますね。左が入りました。チャンスポイントに対してよく相手左打ってますね。伸びていきます。おっと一瞬カメラが選手を見失っています。パンチはダオルの方がありますね。はい、三戦全勝 3KO でここまで来ています。挑戦者のウィーラポン。ダオルの方もうまいですよ、はい、体柔らかく使いながら射程外したりですね、フェイントかけながら急に打ち込んできますね。常に先手取ってるのはダオルですね。ミドフックを返しましたが、相手挑戦者もミドストレートを出してきます。打たれたらすぐ打ち返すという挑戦者。よく響いてますね、はい、もう少し一踏み込みしてボディブローをもう少し入れたいですね。チャンピオンこのウィルポンはロープに詰まったらすぐ横に動くところなんかうまいですね。追いかけますチャンピオン。ウィルポン追い出さいダルン使いจังหวะあらครับที่ตาขวาของดารุ่งครับตอนนี้มีเลือดออกมาแล้วครับหมัดหน้าหมัดยัดของวีรพลหมดยกครับこのラウンド難しいですね。第8ラウンド終了です。セコンドが迎えて、水をかけに行きました。ずっと私4ラウンドからクエスチョンマークつけてますよね。4567 、はい、これ8ラウンド私はクリーンヒットはもう共にないと思うんですよ。で構成は私ダウルの方があると思うんですね。私は構成点をダウルに与えたいと思います。そうですか。はい、浜田さんどうでしょう。私はこの試合の中で今のラウンドで私は一番難しかったですね。どっちにつけても良かったかなと思いますけどね。構成点でダウンですね。お二方ともチャンピオンダウルに今度は投じました。さあ第9ラウンドです。今の8ラウンド目なんかですね、その見方を変えてですね、構成点もそれほどではないと。でディフェンスリングジェネラルスイップそこで取ってウィーラポン そのラウンドにしてもおかしくないラウンドなんですね。ウィーラポンなんディアフィーはクンスチャーなんでアチーアワイアカップ
おそらくさっきのラウンドにあの話戻ると、なんていうんですかね、ウィラフォンのスマートさ、はい、そしてちょっとダウルの強引さが目につくと思うんですよね。だから、バランス崩すところなんかあったわけですよ、はい、ダウルの方が、そしてスマートな挑戦者のウィラフォンのスマートさがちょっと目に光るかなというふうに映るかもしれないんですよね。まあ普通のまでボクシングというのは分かりやすい、採点というのは一番分かりやすいはずなんですよね、打った方が勝ち、打たれた方が負けと、ですけど最近はもうラウンド差が必ずつくようになりましたからね、うん、難しくなりましたね、採点も。今なんか挑戦者が左フックを打ってチャンピオンバランス崩しましたよね、はい、ああいったところなんかも常に挑戦者バランスもいいんで、うまい感じが相当目につきますよね。かといって一発の威力っていうのはやっぱチャンピオンの方がありますからね、こうやってくるんでよけられると、よけただけじゃポイントになるわけじゃないですけどね、はいはい、映り方がどう映るかですね。ジャッジに与える印象がやっぱり少なからずと影響あるでしょう。だから闘牛士がですね、まあ、結局牛をうまく制御していると、コントロールしている、うん、そういうふうなそのプラスポイントありますね。ディフェンスポイントですね。ちょっとチャンピオン今焦ってますね、はいはい、もう一つリズムを作り直してから攻めるといいですけどね、はい、第9ラウンド終了です。私はウィラポンのボクシングポイント取りたいですね、はい、浜さん、私も挑戦者のウィラポンです。そうですか、はい、小泉さん、ジャッジ、まあ、採点の仕方ですけども、定期的にその団体で確認があるといつかおっしゃってましたよね、はい、それはかなりこまめに行われるんですか。そうですね、年に1回、はい、WBA、WBC 総会でですね、レフェリージャッジの人たちだけでセミナーを持つんですね、はいはい、で問題のあった試合なんかビデオで見たりですね、研究会があるんですよ。で全体の見方、意思を統一しようと。そうですね、はい、だからレフリージャッジの方なんかはやはり WBA、WBC 総会出といた方がやはり世界的な数勢知ることできますしね、だからレフリージャッジにその指名される確率も、まあ、現金の話なんですけど、総会出てる人とそうでない人はだいぶ違いますよね。なるほどね、こういった世界戦でWBA 世界バンタム級タイトルマッチ12回戦第10ラウンドに入ってきています。強引に攻めてますね、チャンピオン。やはり先ほど浜田さんがおっしゃったこう焦りみたいなのがまだありますか。ダメージのあるパンチを打たれてるわけじゃないんですけどね、やっぱり当たってますからね、そういった面で少々雑なガードが低くなってホームが崩れながら打っていってますね、うん、これあるじゃないですか、ファンの皆さんのこう声というのも少なからず影響してるじゃないですか。あれという大きいと思いますよ。当たってないのになんであんなに湧くんだという焦りも出ましょうね。そうしますね、もしかしたらジャッジもそう見てるかもしれないというのがありますからね。こんな感じ聞いてないんだと、本人はアピールしたいと思いますよ、はい、ですからまあ少々ノーガード気味ですけどね、それか少々当たる流れでも平気で前に出ていますよね。それはやっぱりパンチの威力が物語ってますよね。今なんか打ってこいということでしょう。徹底的に打ち合いたいチャンピオンのダオルン、背中を見せている挑戦者。さあ4戦目にしてチャンピオンになることができるか。挑戦者の地元で行われているこのタイトルマッチ、
まあ、ですから、この挑戦者はロープに下がったら必ず横に動きますからね、チャンピオンもロープに決めた瞬間すぐ横に動ければいいんですけどね。今もね、ロープを背負ったんですが横に動いていってしまいました、うん、そのまま横に動かれたら、まあ、またゆっくり追っていってますからね。左を使いながら左にぐーっと回っていきます。右のストレート、今度は右のストレート。まあ、チャンピオンとすればこんなパンチは効いてないということを言いたいかもしれないですけどね、はい、まあ、口で勝負するわけじゃないですから。そうですね。第10ラウンド終了です。このラウンドも難しいですね。なんか観客騒ぐ声にその影響されながら見るとですね、ウィラポンの方がですね、その相手のパンチ外してそのリードしているように見えますけどね。この辺りは良かったですけどね。まあ、私は、振り分けるんだったらウィラポンのラウンドにしておきます。浜さん、いかがでしょう。私もウィラポンですね。そうです。よく前にはチャンピオン出てますけどね、いかんせん当たってないんですね。当たらんことがやっぱポイントにならないですね。相手が出てこないもんだからですね、やはり前へ出ざるを得ないんですね、ファイタータイプのダオルンとしては。ウィラポンというのはちょっと嫌なタイプですね、はい、後手に回ってから攻めるんですね。あーっと、左でカウンターを取りました、チャンピオンです。まあ、後手の先手っていうやつですね。今回はですね、横に素早く動くが面白かったですね、はい、一瞬動きが止まったところもありましたが、挑戦者もちろんリングサイドでも印象がだいぶ違うでしょうし、テレビの前の皆さんはテレビの音でもだいぶ違うでしょうしね。そうですね。で、私どもが言ってる右が当たったとか左が当たったとか、それでもだいぶ違うでしょうし、受ける印象というのはちょっとだいぶというのはオーバーかもしれない。ちょっと違う取り方がありますよね。そこがボクシングのその解説と言いますかね、ボクシングの番組その解説聞きながら、その視聴者の皆さんがですね、そのインフルエンス影響されるところなんですね。例えば解説者がですね、あのパンチ効いたって言ったら効いたように見えるんですよ、聞こえるわけですよね、はい、音を消して無音だったらまたあるいは違ったテレビの周りの皆さん見方をするかもしれませんし、難しいところあります。常にカメラの位置が違ってきますよね、はい、そうですね。いいパンチ当たった瞬間に一番離れたところから映ってるとか、やっぱそういったもので、映り方にもよりますよね。細かいパンチが当たりました。ちょっとチャンピオンの顔が若干膨れてきています。というコメントだけでもまたチャンピオンの一番、まあ、打たれてるのかなという例になるんですね。ああ、確かに腫れてるなと出てきます、チャンピオン。まあ、もともと腫れやすいのと打たれてもなかなか腫れない選手いますよね、今の浜田さんのフォローの一言でまた印象が変わるかもしれませんし、まあ、そういうことはやっぱり説明しとかんですね。しかし浜田さん、この11ラウンドはだいぶとにかく動きが活発になりましたね。両者ちょっとチャンピオン焦ってもう真正面から突っ込みっぱなしですよね。11ラウンド終了です。今のラウンドよくチャンピオン出ましたけどね、その相手出るところ、今のカウンターのタイミングいいですね、はい。まあ、このラウンドは私はウィーラポンにつけたいと思います。挑戦者、はい、浜さん、私も挑戦者ですね。あ、そうですか。これであとラストラウンドだけなんですが、ずいぶん割れています。私がですね、クエスチョンマークつけたら、まあ、4ラウンドから8ラウンドですね。なるほど。だからペースが移りかける、その歯境だったと思いますね、はい。さあ、ラストラウンド、WBA 世界バンタム級タイトルマッチ。ダオルン、チャンピオンの3度目の防衛なるか、あるいは挑戦者、ウィーラポンが4戦目にして世界チャンピオンになることができるか。
あのチャンピオンがタフなのか、挑戦者のウィラポンの方のパンチが軽いのかというのはちょっとまだ分からないところがあるんですけどね、はい、まあ、挑戦者、3連続ノックアウトはしているわけですから、まあ、チャンピオンがこのパンチを食ったら危ないなというふうなところがあれば、こういった無防備というんですかね、そういった打ち方はしないと思いますけどね。十分出ていっていますチャンピオン。やわた。ナイスパンチ。そしてまた右を返します。これでよく動かれる瞬間、そこがポイントですけどね。捉えきれません。横に横に動いていく挑戦者。あ、今右吹きよかったですね。ダオルン。チャンピオン。イロスロト。これは例えばチャンピオンサイドの地元でやったら、これ歓声はまた逆になったと思いますよ。さあ、このラウンドでどちらかが倒れるか、あるいはそのまま判定に行くか。チャンピオン左を伸ばします。もうとにかくチャンピオンは追いかけて追いかけて追いかけまくります。確かに挑戦者は上手いですよね。テクニシャンですし、避ける感もありますけど、完全に自分から攻めないですね。常に後手ですね。相手の方がイニシアティブ取ってますよね。中井ワンツー、小さなワンツーを見せます。お客さん騒ぎますけど、それでいいパンチではないです。ビーラポンのパンチは。左のボディ、チャンピオンのボディです。チャンピオンが打ちました。ボディブロー。あとわずかです。試合終了です。ゴングと同時に両手を上げましたウィラポン。チャンピオンのダウルの方も手を挙げましたね。ラストラウンドは私はダウルの構成を取りますね。ダウル、チャンピオンを取りました。浜さん、私もチャンピオンです。最後もお二方ともチャンピオン揃って取りましたが、私はですね、そのクエスチョンマークラウンド以外はですね、ウィーラポンが取ったのがですね、3ラウンド、9ラウンド、10ラウンド、11ラウンドですね。そしてダオルに与えたのが1、2、4、ラストラウンドです、はい、これだけつけると116、117ですね。ウィラポンの1ポイント勝ちなんですけど、このクエスチョンマークラウンド、ここがですね、その可能性としてはダオルン側についた場合にはですね、116、113ですね、ダオルンの勝ち。逆に向こう側へついた場合には112、117、ウィーラポンの勝ちですね。はい、回転が読み上げられています。ダオルン MP ピトリアム115คะแนนให้วีรพลนครหลวงโปรโมชั่น114คะแนนครับกรรมการชาวเกาหลีใต้มิสเตอร์มูฮองมุนนะครับให้ดาวรุ่งเอพีปิโตรเลียม114คะแนนให้วีรพลนครหลวงโปรโมชั่น117คะแนนครับダサオさんはですね、はい、115、114ですね、1ポイント超ダオルの勝ちですね。それで韓国のムーンですね、117対114、3ポイント差でウィラポンですね。今ペレスですね、118、113。新チャンピオンですね。5ポイント差でウィラポンの勝ちですね。2対1ですね、分かりましたね。ウィラポン、ついに4戦目にしてチャンピオンになりました。これは、まあ、同じタイ国人、同国人の先作ムアンスリンに次ぐ史上2番目の速さです。